俳優の堀田真由が主演する10月スタートの日本テレビ系新日曜ドラマ若草物語恋する姉妹と恋せぬ私、毎週日曜あと10時30分の追加キャストが発表され、恋愛ドラマの名将と称されるレジェンド脚本家として筒井真理子、業界で一目置かれる人気脚本家として永瀬克久、そして主人公堀田の職場の先輩にあたるドラマプロデューサーとして臼田あさみの出演が決定した。今作はアメリカの作家のルイーザ・メイ・オルコット氏が手掛けた不朽の大ベストセラー若草物語が原案となる。もしあの四姉妹が令和日本に生きていたらという着想から舞台を大胆に現代に置き換えて描かれる社会派シスターフードコメディ。ストーリーの中心となる町田家の四姉妹を堀田、次女、二村、長女、畑、四女、長濱ねる、三女が演じる。